また、計算書きところの A を、始めていきたいと思います。今日も、吉井先生に、古典分子取引学計算法の高速化2ということで講義をしていただきます。じゃあよろしくお願いします。はい、それでは先週に引き続きまして、古典 MD の高速化ということで、先週の残りですね、少し積み残してしまった部分がありますので、それを、解説させていただきまして、その後、並列化を行うにあたってどのように、高効率にしていけばいいのかというようなことを、考えていってみたいと思います。で、まずは非並列ですねの場合について、高速化の手法がまだ残っておりますので、その話をしたいと思います。まずはマルチタイムステップと呼ばれる方法なんですけれども、通常 MD はですね、K の中に入っているすべての粒子を同じ時間刻みで時間発展させていきます。当然その中には重い、運動の遅い粒子もあれば、軽くて運動の速い粒子もあります。これらを最も運動の速い軽い粒子を正確に運動方程式のですね、追跡もするために、軽い粒子に引っ張られてですね、短い時間で時間刻みで追跡もしていくというのが通常行われるやり方です。で、これではですね、重いあまり運動しない原子まで小さなデルタ t で刻まなきゃいけない、すなわち力をですね、そういった重い粒子の力も頻繁に計算しなきゃいけない。力の計算が MD 計算では一番、時間がかかる、ホットスポットになってますので、非常に効率が悪くなるわけですね。それを効率的に行うというのがマルチタイムステップの考え方です。で、ちょっと見ていきますと、今、示してますスライドには、重い、原子ということで、まず真ん中に書いてある分子はですね、これは、ブチルアルコールです。CH3CH2CH2CH2 炭素4つに端っこに OH がくっついているというものですけれども、それを今分かりやすいようにですね、ユナイテッドアトムモデル、すなわち CH3 で1つの玉、CH2 で1つの玉というような、こういうユナイテッドアトムのモデルであったというふうに考えましょう。ただし端っこのですね、 OH、 これは原子レベルで正確に記述しておかないと、細かく記述しておかないといけませんので、性質を、こういうアルコールの性質をですね、再現できませんので、ここは真面目に O と H は一つ一つの原子というふうに扱った、こういうモデルを考えてみたいと思います。この場合ですね、CH3CH2 の丸はですね、大きく書いてますけども、ここはですね、質量も大きく、重く、運動が遅いわけですね。ですので、ここのサイトだけですと、2フェムトセカンドで時間刻みで追跡をすればよろしい。しかし端っこにプロトンがついてますので、プロトンは細かく追跡をしなきゃ、ここでは0.1フェムトということで、かなり細かい数字になってますけれども、0.1フェムトで追跡をしましょうと。これは、こういう場合ですね、この0.1フェムトに縛られて、この分子、全体の数値積は0.1フェムトでやらなきゃいけないというふうにこれまでは、考えられてたわけですけども、これをマルチタイムステップで、やっていこうということです。で、ですね、単純に、この、水素だけ0.1フェムト、あとの、原子を2フェムトとしますと、数値積分上ですね、不可能ではないんですけれども、厳密な、理論的にな、下支えのある、厳密な MD 計算にはなりません。そこで、厳密にするためにどうすればいいかということで、時間発展演算子法というものを用います。これは、かなり汎用的な手法でして、数値積分もですね、運動方程式の中の数値積分をですね、作るのに、スキームを作るのに非常に有効な方法なんですけれども、それを利用すると。で、今の場合は、重い、この時間発展演算手法によって、重い、すなわち遅い運動をするものと、速い、軽い、運動を、するものと、それぞれの自由度をですね、分離して数値積分するということになります。すなわち粒子を、分けて水積分するというふうなことをします。で、そのスキームなんですけれども、どういうふうにして作っていくかと言いますと、この今扱おうとしている K の流微粒子演算子を考えます。
まあ、ちょっとあの解析力学の込み入った話になりますので、少しちょっと専門的になりますけれども、あのざっくりとした話として、分かっていただければいいと思いますので、大まかなところを流れを、ご説明していきます。運動法って、ですね、リュービー連算子というものが、まあ、あるわけなんですけれども、そこにはですね、この、まあ、L とありまして、虚数の単位 I と、掛け合わせまして、IL と表現されるんですけれども、これが、位置の自由度と運動量の自由度のもの2つに、分けることができますよというふうな構造になってます。で、具体的には、こちらにあります、V、del R 分の del というのと、M 分の F、del V 分の del と、まあ、この R の微分と V の微分に分かれますよと、こういったですね、リュービル演算子というのを、用いて、用います。で、この2つの自由度についてのリュービル演算子があって、そのリュービル演算子を、指数関数の型に乗っけたようなですね、こちらがあの時間発展演算子と呼ばれます。で、まあ細かいことはさておき、これが、これの何がありがたいのかと言いますと、この時間発展演算子に 何らかの物理量ですね、位置とか速度とか、の、位置運動量なんかの、関数ですねを作用しますと、時間がこの、デルタ t、 ここの例ですとデル、ラージデルタ t ですけども、だけその物理量が時間発展しますよと、こういうあの作用をしてくれます。で、この時間発展演算子っていうのをうまく料理してですね、マルチタイムステップを作っていこうというのが、考え方です。で、今も見ましたように、今やりたいのは運動方程式用の、数値積分のスキームを作りたいわけなんで、マルチタイムステップのですね、ですんで位置とか速度にこの時間発展演算子を作用していくということになっていきます。で、この時間発展演算子なんですけれども、この、リュービル演算子ですね、 L の部分というのは上の例を見ますと2つのタームに分かれてました。速度、位置のタームと速度のタームに分かれてましたので、これ実は2つの項からなっていると、そういうふうに、思ってください。一般にですね、そういう演算子の2つの演算子の、2つの項の和になっている場合ですね、その2つの項の、2つの項からなる、リュービル演算子を型に持っている場合ですね、こちらに示しますように、2つの項ですね、こういった感じ、まあ、これまあ一般的な形として、3つに分解しているものなんですけれども、位置に関する部分と、あと速度に関する部分が、まあ、2つに2分のデルタ t に分かれて、こんなふうに分解するということが、よく行われます。これはまああの、鈴木トロッター展開という展開を、公式ですねを用いた、こういう指数関数の演算子の、一般的な公式ですけどもを用いて、3つに分けるというふうなことができます。あの他の分け方もありますけど、今は、この3つに分けるというのをちょっと用いたいと思います。で、この、R ですね、この R というのは、まあ、位置を表しているわけですけども、この R をこの3つに分けた時間発展演算子に作用してやって、デルタ t まで R を時間発展させるというようなことを考えます。これがまあ一般的な時間発展演算子の取り扱い方で、このですね、一番下にこの式ですね、この下の式ですね、これを実際にこの時間発展演算子をですね、 R に作用させて数値積分のスキームを作りますと、詳細は省きますけれども、この右に書いてあるような、速度ベルレ法と呼ばれる、一般的に呼ばれるですね、古くから知られたあのアルゴリズムが、導出されます。すなわちですね、この時間発展演算子という形に、落とし込んでですね、この、指数関数、指数の形の演算子の積の形にしてやることによって、数値積分のスキームができるというふうなことです。で、まあ、これですね、だからこのリュービル演算子さえあれば、機械的にですね、この運動方程式を導出することができるというふうなことを、を示しています。じゃあ今それを、重い粒子と軽い粒子の自由度にですね、この、リュービル演算子を分けてしまって、分けて、
分けてやれば同様のことができて、さらに最終的に得られるのはマルチタイムステップになっているとなっているはずであると、そういう流れの中でですね、式を式というかですね、そういう流れでちょっと考えていってみたいと思います。最初に示しましたように流微連算子というのがありまして、これが位置に関する部分とあと運動量に関する部分があると、こんなふうに、書けるとします。ただし運動量に関する部分は、重い原子と軽い原子に、流微連算子を分けてやると、先ほどの、この P ですね、 ILP すなわちこの、速度に関する項ですね、速度に関する項を2つに分けてやるというようなことをしますと、こちらに書いてあるような形で速度に関する項がヘビー重い原子と軽い原子の、部分に分かれると、こうやってですね、時間発展、流微連算子を、好きなように分割してやると、そうしますと、時間発展算子この指数関数のやつですけどもの方に持っていきましたらどうなるかというと、重いやつとあと重いやつがこの前と後ろですね、で軽いやつとあと R に関するやつが真ん中と、こんな形に書き換えることも可能だと思います。これは前の変形と一緒ですね、前のページの変形と。で、重いやつはですね、この、2分のデルタ t っていう時間刻みで、ざっくりとですね大きく時間発展させていけばいいと。実はこの軽いやつはさらに細かく、時間刻みを設けます。どういうことかと言いますと、このですね、真ん中の部分をさらに、スモール n 分割、スモール n 分割して、このスモールデルタ t ですね、スモールデルタ t っていうのは、ラージデルタ t の n 分の1なんですけれども、非常に細かい時間刻みにした上で、それの n 乗という形に書き換えます。こういうふうにですね、べき乗の形に書き換えることによって N 乗という形に書き換えることによってですね、これ何が起こったかと言いますと、まず、大きくざっくりですね、2分のデルタ t、ラージデルタ t で時間発展して、その後、2分のスモールデルタ t で時間発展、このライト軽い原子の時間発展ですね、速度ですけども時間発展で、位置を、スモールデルタ t で時間発展、また軽い原子の速度を2分のスモールデルタ t で時間発展と、これを n 回繰り返して、すなわち、スモール n ステップですね、繰り返してということで、軽い原子を細かく時間発展させて、でそれに挟んで、それの両側で重い原子が、2分のラージデルタ t で大きく時間発展すると、こういうふうに書き換えることができるわけですね。これによってマルチタイムステップを、実現していくと、すなわち軽い粒子を細かく時間刻み、細かい時間刻みで時間発展させるということができます。これが、時間発展、演算手法の、あらましになって、きます。で、ちなみにですけども、ここはちょっともういきなりちなみの話なんですけれども、今の方法ですね、この、方法で、作ったですね、数値積分のアルゴリズムというのはですね、非常に数値積分をする上でいい性質を持っています。ちょっと戻りまして、この、流微連算子というのは、こんな形で、書けました。もう一枚戻りますと、大元はここにありましたね、こういう形で書けるんですけども、この流微連算子というのは今なんかその、なんかこういう式の形でちょっと義文に書いてますけども、大元はですね、もし K がハミルトン系だったら、この流微連算子というのはハミルトニアンを用いて、定義することができます。でそういうハミルトニアンがあるような K ですねに対して、この時間発展演算子法を、適用しますと、数値積分したときにですね、数値積分の、長時間の数値積分を行っても、数値積分 のドリフトですね、例えば保存量がですね、単調増加してしまうとかいったような、その嫌なですね、数値積分の、嫌な挙動がですね現れないという、都合のいい、性質があります。ですね、細かいことは省略しますけれども、数値積分のアルゴリズム自体に
ハミルトニアンが、存在すると。数値積分にハミルトニアンがあるんですね。そのかあの解析的な式にハミルトニアンがあるというわけじゃなくて、数値積分自体にハミルトニアンがあるというような、非常に都合のいい性質が現れてきて、長時間の MD 計算でも、保存量が、保存すると、ハミルトニアンが保存するというような性質があります。ですのでこういったですね、ハミルトン系の、数値積分法を作るときにはですね、このシンプレクティック数値解法、先の時間発展演算子を使った方法ですねが、非常に有効であるというような、性質があります。でちなみに、MD ですと、この、時間発展演算手法を使って、ハミルトン系に適用した、すなわちシンプレクティック数値解法、は、幅広く応用されてまして、例えば、フレキシブルな分子の、運動なんかはもう当然シンプレクティック数値解法があるんですけれども、合体鑑定子の場合でも、合体鑑定子の場合はその回転についての古典力学的には回転についてのオイラーの方程式を解かなきゃいけないんですけども、オイラーの方程式に対しても、このシンプレクティック数値解法が用意されています。であと温度制御をするときの、乗せの方法の拡張である乗せポアンカレ法というのを使いますと、これまた数値、シンプレクティック数値解法が適用できると。であるいは圧力制御のアンダーソンの方法ですね、アンダーソンの方法、あるいはパリノラーマの方法、ここら辺もですね、ハミルトニアンが与えられてますので、このシンプレックス数値解法が利用できるというような状況になっています。ではですね、実際にプログラミングをする上であたって、高速化のためにどんなことができるかというふうなことで、ここら辺はですね、ご存知の方は当たり前じゃないかというか、つまらなく思われるかもしれませんけども、いろんな方が聞いておられるということで少し、ご説明したいと思います。ですね、実際にコンピューター回して計算するときにですね、遅い演算というのがあります。でその遅い演算をいかに減らすか避けるかというのが、高速化については重要になってくるわけですけども、遅い演算の、例として、割り算ですねと、あと組み込み関数があります。で、割り算をうまく減らす方法をまずちょっと見ていきたいと思います。下の一番左の、図ですけども、これはドゥループの中に毎回割り算が入っているという例ですけども、この X で割ってますね、 AL っていうのを AI っていうのを X で割ってますけども、こんなことするとですね、ループの回数だけ割り算発生してしまいます。で割り算っていうのは実際の中でコンピューターで中でやってる演算の量を見ればですね分かるんですけれども、非常にたくさんのですね演算を繰り返した上で最終的に割り算の答えが出てくるということになってますので、こんなことはしないでですね、割り算はループの外で1回やっておいて、あとループの中では、負荷の軽いですね掛け算にしてしまう、こんなことは、非常に頻繁にやられることだと思います。その他にですね、割り算をですね、次の例ですと、割り算をループの中で、2回やってるというものなんですけども、これも2回割り算するのではなくて、2回の割り算をですね分母での掛け算に直してしまうというふうにする、これだけで割り算が1回になるわけですね。割り算の量が半分になりますので、計算時間としてはかなり、早くなるというわけですね。あと 次のやつ、これは MD でもよく使うものですけれども、特に LJ 相互作用は後で見ますけども、よく使います。2個の割り算が、ループ内にあると。で、これ B で割ったり D で割ったりとかしてるわけですけれども、A を B で割ったり C を D で割ったり、これを、2回割り算ループ内でやるのではなくて1回に済ませる方法というのが下のものです。要するに分母に来るやつをですね両方とも、あらかじめ割ったのを作っておいてですね、逆数を作っておいて、で通分したいやつですね、通分じゃない、約分したいやつを、かけて使ってやると。これはだからこの添付分の、添付かけたら、添付に D かけたらこれ、B 分の1ですよね。だからこの D かける添付で B 分の1を作るとかですね、下も同様ですけども、こうやって割り算の回数を半分にしてしまうというようなことがよく行われます。でこういうのをやってですね、ホットスポットの、処理を早くすると、
意外に高速化すると、意外にってことはないですね、高速化します。その他、まあ、ここら辺もですね、当たり前なんですけども、プログラム作ってると、まあ、面倒くさいんでほったらかしにしがちなことなんですけれども、あの組み込み関数ですね、あのはできるだけ計算機に負荷のかからないような、計算機に優しい形に書き換えておいてあると。でここにあるのは、4つほど組み込み関数の例ありますけども、指数関数ならもうあの型同士ですね、あの計算した後で指数関数に、通してやるとかですね、対数も一緒です。で参加関数ですと、計算してですね、参加関数2個の掛け算を1個の計算にしてしまうとですね。あとこの4つ目のやつ、これまあ MD でよく使いますけども、距離計算するときですね、このルート取ってるとですね、非常にあの時間がかかります。これもまた演算の非常に多いあの組み込み関数ですんで、こいつをですね、あのルートを取るのやめて、もうどうせなら2乗で比べてしまえと、 R の2乗を、比較する対象にしてしまうということで、これでルートをなくしてしまうというようなことも、よく行います。あのその他ですね、下には、その組み込み関数を、書き下してですね、実際に同じ意味のものを作って、高速化するというのがありますけども、これちょっと場合によっては遅くなる場合もありますので、早くなるかなと思って試してみてならなかったらやめると、そういった類のものになってきます。で、まあ、あの MD ですので、その MD のホットスポットの一つ、レナード・ジョーンズ相互作用についてですね、分子間相互作用の LJ 相互作用についてどんなことができるかというのを見てみたいと思います。LJ 相互作用の関数形はざっくりと見ますと、この R の12乗分の1引く R の6乗分の1というような形になっているわけですけれども、これをですね、実装するときに、分かりやすいプログラムとしては、 R の6乗を作って R の12乗を作って、その、逆数の引き算ですか、この関数の通りに書くっていうのがプログラムとしては見やすい、あの美しいプログラムになるわけなんですけれども、少しですね、あの演算のやり方を変えてあのようにすると、まあ、R の6乗12乗を作るのは一緒なんですけれども、割り算をですね、減らすために R の12乗で、分母通分しておいてですね、分子を1引く、1かける R の6乗というような形に、しておくと、まあ、あれですね、あのこの割り算を一つにしてやるというようなことをすると、演算量が減ります。ですね、次に、実際にデータですね、あのデータ構造を、うまく細工しておいてやると、計算が、劇的に速くなるというのの、例として、そのキャッシュの有効利用というようなことを、お話ししたいと思います。ですね、実際に演算量を減らしてもですね、あのデータへのアクセスが、悪いと、演算する前にそのデータを持ってくるまで、そのメモリから、データを持ってきて演算に載せるまでに時間がかかってしまうというもの、いうことがありますので、できるだけですね、データは一気に、そのメモリから、キャッシュ、そして、まあ、レジスタの方へ、流れてくるようにですね、まあデータ自体を、まとめて取り扱うというような工夫が、重要になってきます。まずですね、まあ、ご存知の下の図にありますけども、ご存知のように、実際に、演算はこのレジスタというところで、まあ、やるわけですけども、その手前に、レジスタから高速にアクセスできるキャッシュという、まあ、比較的狭い領域があるわけですよね。でその向こうに、まああのメモリーと呼ばれる、データを蓄えておく、まあ、大きな領域があるわけですけれども、このですね、これらを使ってですね、演算をするときに、レジスタが、情報欲しいというふうになりますと、キャッシュになければですね、このメモリーまで取りに行くわけです。でメモリーからまとまった、サイズで、キャッシュの上にですね、データを、書き出してきて、これは、まあ、あのかなり時間がかかるわけですけど、遅いと、このプロセス、丸2は遅いと。で、それをそのうちいるデータをですね、この丸3のプロセスに従ってレジスタに乗っけて、で演算してそれを、読んで、キャッシュに返して、さらに、この領域がしばらくアクセスがなかったら、メモリに返すというような
こういう流れになってます。で、問題は、この丸2が遅いということですね。だからできるだけその丸2を、の操作をしたくないということで、どうするかと言いますと、演算をですね、できるだけ、まとまったですね、このキャッシュにデータが、キャッシュにデータを持ってきたときにですね、その、持ってきた、一塊のデータを、可能な限り使い回すと、もう散々使い回してですね、利用できるとことん利用し尽くして、それから、メモリに返すというような形にすると、できるだけこの1から2へ、1から2を通して3に持ってくるという、3というかキャッシュ持ってくるということを、避けるというのが重要なわけですね。で、後でですね、これについてはこの工夫ですね、実際に MD 計算でどういうふうにすればいいのか、 MD 特有のデータ構造に対してこれをどういうふうにすればいいのかというふうなことについては、この後ですね、少しまとめてお話をします。今の話まとめますと、キャッシュからレジスターは速い、高速アクセスしますけども、メモリからキャッシュっていうのは遅いということで、できるだけ、ということです。で、演算を行うときですね、データがキャッシュ上にないときはメモリまで取りに行ってしまうキャッシュミスというのが、起こりますので、できるだけデータがキャッシュに載っているように工夫することが重要になるということですね。で、そのキャッシュミスを、防ぐというふうなことをしなきゃいけないわけですけども、できるだけそのデータが、連続的なデータをですね、利用するようにしなきゃいけないということで、変数の配列がですね、1次元の場合だったら、その1次元配列のできるだけ、連続したデータを連続に使うように計算するように、デザインすると。で、2次元以上の場合ですと、この、配列ですね、左側の配列から、順に回っていきますので、左側から、順番に利用するような形に、隣接しますので、順番に利用するような形にデザインしてあるということが重要になってきます。C の場合は逆ですね、右側からになります。はい、ここら辺についてはまた後で、並列化をした後の、データ構造についてちょっとまたも触れたいと思います。はい、ではいよいよ、MD の、並列化の話になるんですけれども、MD のですね、並列計算には大きく分けて、2種類あります。で、1つはですね、大きく分けてといっても1つはしょぼいんですけれども、1つはループ分割ですね。その今、問題になりますような、粒子間相互作用ですね、長距離短距離相互作用の、ループ、ホットスポットの部分ですけども、そういったループを、ループは、粒子対でループが回るわけですけども、このループを並列化するというふうなことです。これはですね、ターゲットとなるループが数限られますので、非常に簡単ですぐにできます。すぐに書き換えれてですね、結構少ない、ノード数、コア数ですと、これで十分なわけですね。簡単にできて、実装が簡単と。で、簡単なのはいいんですけども、それぞれのノードに、力の計算ですね、粒子対のに働く力の計算を割り振ります。で、全ノードで、それぞれ、力の計算を分担しますので、最終的に、力のですね、情報を、それぞれのノード、全ノードが同じ情報を持つように、コミュニケーションしなきゃいけないわけですね。その通信に、時間がかなり、かかります。で、超並列と呼ばれるようなですね、その、生ノードも使うような、計算になりますと、当然こんなのはその全然実用的じゃなくて、使い物にはならないと。だから超並列っていう観点ではこのループ分割は、なかなか難しいと。で、
どういうふうにするかといいますと、今、まあ、主流になっているのは領域分割と呼ばれるものです。右下にですね、模式的になんか四角に数字が書いてありますが、この四角というのが MD 計算の基本セルだと思ってください。でこの、基本セルのそれぞれの、これまあ2次元で言います、2次元との、基本セルと思っていただければ、それぞれの領域ですね、区切ってありまして、16個の領域からなってますけども、それぞれの領域に、粒子を割り当ててですね、粒子がこの領域、それぞれの領域にあれば、その領域の、マシン、ノード、プロセスが、その粒子の、力なりを計算し、その粒子の運動方程式を解いていくと。いうふうに完全にですね、演算を領域に分けるというようなことをします。でこれはですね、まず上のものに比べるとプログラム全部ですね書き換えなきゃいけないので、まあ、大変ですね、大変なんですけれども、これをしますと通信の必要性は、まあ、隣接セルのみになってきます。ほぼ隣接セルだけで、済みます。まあ、長距離力がある場合はちょっと工夫が必要なんですけども、短距離力の場合ですと、隣接する2次元です と、1個のセルに隣接するのは周りの、やつですので、このやつのセル3次元ですと26個のセルとの、通信だけで、済みますので、局所的な通信で済むという意味で都合がいいです。で当然その超並列計算にもですね、通信が少ないので、向いているということになります。ただし、粒子の情報をですね、各、プロセスごとに、割り振らなきゃいけないので、データの構造をですね、この並列用に書き換えなきゃいけないと。ということで、まあ、プログラムは、ほぼ、最初から、書き直すというような形になってくる。まあ大変なわけですけども、その分、効果があるということです。で、この後ですね、この、領域分割、すみません、領域分割について話を展開していこうと思います。で、ですね、領域分割に、をするにあたって、特に長距離相互作用ですね、長距離相互作用が、あるような系、まあ、クーロン相互作用が、まあ、相当するわけですけども、クーロン相互作用があるような場合ですと、これまでにですね、先週までにお示しました、エバルトの方法とかパーティクルメッシュエバルト法というのはかなり、まあ、きついです。特に超並列になると、きついです。パーティクルメッシュエバルト法は、まあ、有効だというふうな話を先週、伝えたんです、お伝えしましたが、ノード数が増えてきますと、高速フリー変換がそのなかなか足かせになってきてですね、高速フリー変換は全ノード間の通信を、まあ、普通必要としますので、計算、並列化という意味では、少し難しくなってくると。で、ここではですね、それに代わります、高速多重極子展開法という方法を使ってクーロン相互作用の計算を行います。この高速多重極子展開法というのは、非常に領域分割との相性も、いいです。ですので、この、高速多重極子展開法というのの説明を、しばらくちょっと、させていただこうと思います。ですね、クーロン相互作用を今、念頭に聞いていただいたらと思うんですけれども、ポテンシャルの関数形は R 分の1です。 R 分の1です。で、今ですね、ある領域に注目します。ここの図で言いますと、グレーになっている四角の領域、その中に粒子が、まあ、ポツポツとありまして、その中の粒子と遠方の粒子 Q と書いてますけれども、この間の相互作用を今考えます。すなわちこういう、まあ、粒子いくつかからなる、まあ、クラスター塊があって、遠方に、もう一個粒子があって、この相互作用ですね。これを考えるときにですね、この Q とここの I という粒子を今、代表して考えますと、この相互作用を計算するためにこの RI というですね、ちょっと小さくて申し訳ありませんが、この Q とこの粒子のですね、相互作用 RI がですね、という相対値ベクトルがあります。これを、異なる表現で表します。余弦定理を使いまして、
この領域の原点、グレーの領域の原点 O からのベクトルと O と Q、 この2つのベクトルを使って、表現するということになります。でベクトルのナス角はガンマ I としますと、余弦定理からこの RI というのは、まあ、こちらにありますような形に書き換えれると。で、まあ、あの R 分の R というのをちょっとくくり出しまして、ルートの中を 1引くなんとかというふうな形に書き換えます と、テーラー展開が使えまして、テーラー展開に当てはめますと、この1足すなんとか分の1が、まあ、こちらのような形になりますので、結局この RI というのがですね、こういうふうな形の級数で表せると。これが、まあ、あの基本的な多極子の考え方ですね。 ここで示しました、関数形というのがその、皆さんあの、物理とか科学でですね、あの習われたと思いますけども、あの多極子に相当します。一番最初の項があの電荷ですね、右辺の電荷の項があって、その次に双極子と、で四重極八重極というふうな形の多極子になっています。その多極子に整理しましたが、次のページのスライドでして、まあ、同じですけども、ポテンシャルが、まあ、4πε0 分の何かしはちょっと置いておいてですね、その後、電荷の項と双極子、四重極子というふうな形で多極子展開できると。したがってこのですね、四角の中の、多極子ですね、電荷、双電荷、あるいは双極子、四極子といった量が分かれば、この関数に従ってここの粒子の集まりとこの粒子の相互作用が求めますよということです。したがってこのですね、ここの中、まあ、たくさん粒子があったらですね、この粒子の、まとまった、ここに作るですね、まとまったその電位なり電場が、評価できる、粒子をまとめて、扱えると、粒子をまとめて扱えますので、いちいちですね、あの R 分の1の計算しなくていいですよと、一個一個に対してですね、というようなあの嬉しさがあります。これが、まずこの多極子を、使って、使うですね、モチベーションですね、粒子をまとめて相互作用評価、粒子の相互作用をまとめてしてしまうということです。まあ、あのこの多極子ですね、あの他にあのいろんな表現の仕方があって、今は多極子モーメントの説明をしましたけども、ちょっと数学的にいじりますと、ルジャンドル多項式のようにで表せる、あるいは球面調和関数を使って表すこともできます。基本的にはこの多極子の考え方でエッセンスは抑えられていると思います。こうやってですね、あの遠方の粒子をまとめて取り扱いましょうというふうなことなんですけども、というのが基本方針です。ではその遠方の粒子をどう、まとめるか、あの空間の区分けですね、区分けの仕方っていうのを、次にお示しします。ざっくり言いますと、まあ、もうこの絵の通りなんですけど、二次元ですと、セル全体を、表すのをレベル0としますと、それをこの縦の軸、横の軸に対してそれぞれ2個2個に切って、で4個にしてしまう、これがレベル1、こういうふうな形で細かく切っていきます。次のやつは、さらに2個2個に切ってレベル2ですね、さらに2個2個に切ってレベル3というふうな形で、表していく、こういうふうにして空間を切ると。これはまあ2次元の場合で、1個レベルが上がりますと、レベルが、数字が増えますと、2次元ですと4個になるので4分岐構造と、3次元ですと8個なので8分岐というふうに言います。一辺の長さは L としますと、レベルがあると2分の L、 2の2乗分の L、 2の3乗分の L と、こういった形で空間を分割していきます。で、ですね、こうやって分割して、じゃあその分割したところで相互作用をどうやって計算するのかというふうなことですけども、空間を分割しますと、すぐ近くのですね、すみません、こちらはですね、その、分割した空間の中で、相互作用をどうやってやるのかというのを模式的に表した図です。今、ポテンシャルを計算したい、注目している粒子というのがこの、次セル A という中にあります。
この黒で書いてるちょっと見にくいですけども、このポツが今粒子の相互作用を評価したい、相互作用を評価したい粒子をします。そうしますと近所のですね、すぐ隣のセルなんかのさっき分割したあの区分けですね、近所の、区分けに対しては直接 R 分の1で評価しましょうと、これ多極子で表しますと精度が落ちます。ですので近所は R 分の1で真面目にやりましょうと。でちょっと遠いやつは、小さな入れ物で多極子を作って、小さなあの箱、小さな箱のまま多極子を作って、その多極子と相互作用しましょう。もっと遠いやつはどうするかというと、箱ですね、小さな箱でここやるんじゃなくて、小さな箱の多極子をさらにまとめて大きな箱の、多極子にして、この多極子と相互作用しましょうと、こういうやり方をして遠くのやつを、どんどんまとめてやるというようなことをします。こうやってまとまった多極子と粒子の相互作用を計算するのを、ツリー法というふうに一般に言います。実はこれちょっとあの多重極子展開法とちょっと違って、その、 あの1個前のバージョンと思っておいてください。これはだから多重極と、粒子の相互作用と思ってください。多重極と粒子です。このちなみにこのまとめ方なんですけども、まとめ方は、近くのやつはあのこれは実はそのまとめ方どの程度のサイズ、離れたどの程度の大きさでまとめれるのかっていうのを示した模式的な図なんですけども、注目する、粒子があって、近くのやつはあの小さな箱で見てくださいと、遠くなっていくと大きな箱でまとめてもよろしいですよと。でこの時のこの見込み角と、言いますけども、この角度が一定になるようにしておけば精度は ある程度の精度で、計算できますよと。この角度が、大きければ大きいほど精度が悪くなり、小さければ小さいほど精度が良くなると、そういったあの類の見込み角というのが、あります。はい。で、今も言いましたように、このツリー法というのは多極子対多極子と、粒子ですね、点電荷です。でこれ実はもうちょっとうまくする方法があります。この方法だとまだあのベストパフォーマンスが出ないんですね。でもう少しあの発展させます。すいません、その前に発展させたやつは次の次ぐらいのスライドで出てきますけども、その前に実際に空間がどういうふうに扱われているのかというのを示した図がこちらです。基本セルがあって、そのイメージセルがその隣で、第二隣接のイメージセルがさらに隣にあるという、こういう状態になっている模式です。で今注目する粒子がこの真ん中の A にあるとしましょう。 A という、小さなセルですね、黒く、塗りつぶしてて A というのが見えるかどうかちょっと分かりませんが A と書いてます。でその周りに同じサイズの B があって、で、同じサイズの C がまたあって、でその隣にちょっと大きくなった D があって、でさらに隣に、もっと大きくなった E があって、そのさらに隣にこれはもう基本セルの4分の1になってますけども F があると、そういうあの並びを絵で示してあると思います。でこの A に入っている粒子というのは周りのですね、あの空間をこういうふうに分割して、こういう分割の中で A の中の粒子の相互作用を計算していきます。これが先ほど、これがですね、あの A の中の粒子の相互作用を計算する時の、A から見た周りの景色ですね、セルの分割の仕方になってきます。で、先ほど近くにある粒子というのはこの B なんですけども、 B は、R 分の1で直接相互作用しましょうと。で C あるいは D、E、F ですね、ここら辺は多重極子を使って、相互作用しましょうと、そういうあの発想になってきます。実はこの絵ですね、ある規則に従って、分割してまして、その規則をですね、これまたちょっと簡単にですけれども、あの後の話とつながりますので簡単に ご紹介しておきます。実はですね、これあの一つある一つのルールに従って、あのこの絵っていうのが1位に決まってきます。そのルールを説明しますと、
まずですね、基本、これ、そのルールを示しているんですけども、ここにですね、この今矢印で、示してますこの、四角が MD の基本セルです。で、これが第一隣接の、イメージセル、第二隣接のイメージセルというふうになってます。で、この基本セルのですね、ここに先 A というのをこの、ちょっと矢印の先で見えるかどうか、ここに A という注目する粒子の入っている箱があったわけです。で、この箱を含むですね、この、4分の1の基本セルの4分の1の箱、これが今基本になってきます。この箱の大きさでいうところの第二隣接までは、第二隣接よりも遠いところですね、遠いところはこの箱で考えましょうということです。この箱で考えましょう、この箱の、多重極子で考えましょうというふうなことをします。で、そこを今 F と名前をつけます。で、この箱のサイズで見た時のその F っていう領域をまず決めましたと。次にもうちょっと近いですね、まだ決めなかった領域について考えていかなきゃいけないので、それはどうするかっていうふうなことを次考えていきます。次、この、ですね、上のこのさっきの箱のですね、4分の1がこれに相当します。わかりますかね、この、手順2って書いてあるところの、四角なんですけれども、粒子 I を含む、レベル2のサブセルとあります。そのサブの、端っこに、A を含む、セルがあるんですけども、この大きさで見たときも第二隣接までは考えなくて、それ以降のセルを多極子、それ以降のところに多極子を置きます。ただし F ってさっき決めたところはもう F と決まってますんで、ここはもう F のまま、この F の大きさですね、この部分をこの E の E とします。 E ですね、この F の4分の1の大きさのE という大きさで多極子を扱うと。さらに小さくなりまして、この E に相当する大きさのさらに4分の1のセルも考えまして、で、これもですね、やっぱり第二隣接までは置いといて、それより遠いところを D とします。 D ですね、どういうこの要するにその今注目する大きさの第二隣接までは置いといて、より小さい階層で考えるとして、第二隣接異円をその今の自分の大きさと同じもので扱うと、そういう手順で空間を分割していきます。そうしますと1個前のスライドのこのような絵になるわけです。すべてですね、第二隣接まではより下の階層 で第二隣接異円を第3位円か、第3位よりも遠いところを自分と同じ箱の大きさで考えるというようなこと、箱の大きさで取り扱うというようにして空間を分割します。ではそのようにしてですね、分割した時にセルを分割したですね、した場合に相互作用をどうやってやるのか、先ほどツリー法というのをお示ししました。多極子と点電荷で考えますよというふうにさっき言いましたけども、これではパフォーマンスがまだいいパフォーマンスが出なくて、より良いパフォーマンスをするために、多極子と点電荷ではなくて、もう少し違った計算の仕方をします。それが、今からお示しするスライドの、やり方になります。注目する粒子はやはりここの黒丸でありまして、これが A という次セルですね、自分のセルで、近くはやっぱり粒子同士 R 分の1で計算するんですけれども、遠くのやつ、ちょっと遠いやつどうしますかというと、やはり多極子作るんですね。多極子を作ります。で、さっきはこの多極子と粒子で直接相互、多極子と粒子で相互作用してたんですね。けども多極子でここにあるこの離れた多極子のと点電荷で相互作用するんではなくて、この多極子をですね、この次セルの中心、次セルですね、次セルの上で、展開します。多極子を次セルを原点にする、展開に原点のシフトをするんですね。
この遠くの、あのセルの中心、中心というか中心で展開した多極子展開を自分のセルの上の原点での上で展開し直すと、展開中心をあのシフトさせるという操作をします。そうしますと、展開中心がこの次セルの上にありますので、最終的にこの、この、まあ、極子展開というんですけども、極子展開を使いましてポテンシャルを表現できると。このここは違うんですね。ここからこっちに持ってくると、次セルの上に展開ケースをあの展開し直すということをやります。じゃあ遠くのやつはどうするか。遠くのやつは小さい単位でまとめるんですけども、このまとまったやつはさらにでかい単位でまとめます。でこっからそのでかい単位で、次セルの、上位の、セルですね、この次セルが乗っかってる、よりまとめたこの上位のところの中心に、シフトさせます。同じようにシフトさせます。で今度はこれを、さらにこのこれですと4つに分かれてるわけですけども、そのそれぞれのセルの中心に、この木をあのまた分解するんですね。分解するという操作をします。この展開中心をでっかいセルの中心からちっこいセルの中心に持ってくるというようなことをします。これでですね、あの展開を、この遠方の影響をですね、あの取り込むことができるんですね。それをこの大きいやつをこの小さいやつに足し込むんですね。こっちから出てきたやつとこっちから出てきたやつを足し込むと、で最終的にこの粒子の座標を入れてポテンシャルにしてしまう。展開係数からポテンシャルを求めると、そんなことをします。これをやりますと、遠くのやつをまとめてまとめたものと1個の粒子を相互作用を、さっき計算しました。それがツリー法でした。まとめたのと1個の粒子ですね。けども今は違うんですね。まとめたものをそのままこのまとまった領域の、展開係数に焼き直してしまうと。だからまとまったもん足す1、まとまったもんと対1じゃなくて、まとまったもんをまとまったところの、展開係数にしてしまうというふうな、流れになっています。これでですね、先ほどのツリー法は、粒子数の数を N としますと N ログ N の、 あのアルゴリズムになるんですけれども、こちらの、高速多重極展開法はオーダー N ですね。オーダー N のアルゴリズムになると、システムサイズに、比例する演算量になるということになって、おります。というようなのをですね、という、計算になってます。でまあこの計算によって、近接のものについては直接相互作用で R 分の1で表現し、遠方のものについては、多極子を使って、また、極子展開を使って、表現すると。だから近接のものと遠方のものというのが、合わさった形でポテンシャルが定義されるというような、方法になっています。で、この方法ですね、まあ、展開を使ってますんで近似的な手法になってくるわけですけども、その展開、計算の精度についてはですね、意外にそのハンドリングが良くてですね、意外にということもないですけども、解析的な手法でありますので、その展開の次数をコントロールすることによって精度を、コントロールできると。で、具体的にですね、ここでの例は、1000万原子系の、電荷ですね、レナルジョン相互作用もちょっとくっついて の結果で、純粋な静電相互作用だけじゃないのはちょっとすいません、まあ、けれどもですね、その、静電相互作用の、計算結果が、を含めての計算結果がですね、厳密値というのはこれはエバルト法を使って評価したものです。でそれに対しまして、この方法ですね、展開次数、ちょっと詳細は省きましたけれども、展開次数があります。展開次数がありまして、その次数をですね、上げていきますと精度が上がっていくと。でポテンシャルとあと力ですね、 XYZ 方向の力の、これは、値、ちょっと、平均値だったかちょっとすみません、ちょっと忘れてしまいましたが、あるいは1個の粒子についてだったかちょっとすみません、忘れてしまいましたが、まあ、ポテンシャルを見ますと4次にして、大体、
6、7桁ですか、8時まで持っていきますと8から9桁、一致しまして、精度を上げるためには展開実数を上げればいいと、まあ、通常 MD ですとこの4時の精度で、十分ですということで、この程度の計算をやっておけば、大丈夫であるということが、分かります。こういった方法で高速多重極展開法がですね、精度もコントロールできて、非常に領域分割にも、適していて使い勝手がいいということが分かっていただけたかと思います。でここからじゃあそれをどうやって実装していくのかというようなことで、領域分割も含めて、どういうふうにしてデータ構造をですね構えて、通信をしていけば、都合よくですねMD が回ってくれるかというふうなことに話をシフトしていきたいと思います。まずですね先ほどもその領域分割のところで説明しましたように、長並列にしますとですね、できる限りその通信を、隣接のプロセス間だけで、閉じさせたいと、帯域的なですね通信をするのではなく、できるだけ局所的な、通信でことを済ませたいということがあります。さらにその通信回数は少なく、送受信データ量もですね、少なく抑えることによって、通信レイテンシーを抑えたり、あるいは通信そもそもの時間を抑えるといったようなことを進めていきたいわけです。そのためにどういったデータ構造がいいのかというふうなことについてお話をします。MD 計算ですね、ホットスポットは相互作用のところであるというのは繰り返し述べているんですけれども、その中でも、この今考えている長距離相互作用がある場合ですね、この場合は近距離相互作用の、原子の情報、原子の、その領域間での、やり取りですね、原子の情報のやり取りに加えまして、あと FMM ですと、長距離相互作用 FMM を使う場合ですと多極子ですね、多極子の情報のやり取りもあります。この2つが重要になってきますので、その2点について、注目して原子と多極子の、データ構造についてお話をしたいと思います。下に示しましたのはある一つのですねプロセス、長並列しておりまして、領域に、領域をですねに分けて、その領域を、プロセスに割り当てていくわけです。計算機の中のプロセスに割り当てていくわけですけども、あるプロセスが、持っている領域についての持っている、MD の領域についての、模式図です。で、これ何示しているかと言いますと、1個のですねプロセスが、MD のですね、その非常に小さな、すみません、ちょっと絵を戻りますけども、先ほど分割しました、これが、その分割した、セルとしますと、これのですね、ある一部分の領域を、一つのプロセスが持つと、例えば、この、左端の 2×2 の領域を、プロセス1が持ちましたよといった、そういった話を今からしていきます。今からお示しするのは、4×4 の、4×4 の領域をですね、一つのプロセスが、持っていると。4×4。そうしますと、プロセスの中のですね、プロセスの中には小さな領域、あれを、サブセルと、今ここでは呼びますけども、サブセルが 4×4 で16個の領域が、一つのプロセスに割り当てられると。ここに示しましたのは、ここに示しますこの水色で塗られた領域というのが、その 4×4 のサブセル、16個のサブセルが持っているデータの量です。この青で塗られたものが1個のプロセスが持っているデータの総量と思ってください。これが例えば原子の座標、速度、力、こういったものですね、こういったものだと思います。思っていただければと思います。で、これだけですと、力の計算などはできません。近接のですねサブセルの情報もないと、
そのセルの外側のですね、自分の外側の情報もないと力の計算ができませんので、1個のプロセスはですね、さらに周囲のこの例ですと2輪節向こうまでのサブセルの情報までないと、相互作用の計算できませんよというふうなことを示していますが、これだけのですね、情報がないと、力の計算ができません。ですのでこの情報をですね、一つ一つのプロセスが持つように、しなきゃいけないと。当然、自分のプロセスの中の情報は自分が管理しているからいいんですけれども、このここでいう周りのこの網掛けになっている部分ですね、この部分の情報がありませんので、この部分を周囲のサブセルから集めてくるということをしなければいけません。で、ここではですね、それを効率的にやる方法としてメタデータ法と呼ばれる方法をご説明いたします。メタデータ法というのはどういうものかといいますと、データをですね、普通はですね、原子の背番号を、与えまして、その背番号から座標なり力、速度といったのを引いてくるというようなことをするかと思うんですけれども、この方法は、速度なら速度、座標なら座標、力なら力、こういったデータをですね、その原子の番号とリンクさせて、間接的に参照していくというのではなくて、直接、座標なら座標データをですね、一括して、一つの変数で、取り扱ってしまう、という方法です。で、どういうふうにするかといいますと、まずですね、この一つのプロセスの中に、入っている粒子っていうのが、一つのプロセスの中に入っている粒子の情報というのは、先ほど言いましたようにこの水色で示したものです。で、この、水色の中にある原子情報ですね、原子情報は他の、プロセスにはありません。すなわち、プロセスに属しているサブセルをですね、こうやって固定してしまいまして、で、そのサブセル内の粒子のデータっていうのはもうプロセスに極材化しています。グローバルなには持たない、他のプロセスには、値を、持たせないということで、メモリを、小メモリ化を実現していると。で、このデータの領域ですね、データ領域、このデータ領域ここに示しちゃって、隣接する部分もこう、網掛けで書いてあるんですけども、見ていただきますと分かるように端っこですね、この、横軸、これ Z 軸ですけども、 Z 軸端っこのところに、空きがあります。こういうですね、空き領域、余分な空き領域をですね、持たせておきます。で、この空き領域が、どういうふうに使われるかといいますと、このサブセル内のですね、原子数が、原子の移動によってですね、増減します。増減したときにこの空き領域に、増えたらですね、原子を詰めていくというようなことを、して、原子の数ですね、要素数が変化しても、合わせれるように、配列を用意しておきます。で、ですね、この自分のプロセスの中にある原子の番号はですね、原子についてはですね、ある基準の、配列の点からですね、順番に詰めるように、隙間なく詰めるようにします。で、まあ、このサブセルのデータを入れた次のサブセル、次のサブセル、次のサブセルと。で、さらに、隣のですね、プロセスのサブセルの情報も、連続してですね、詰めておきます。で、この何個詰まったかっていう情報を別に持っておいて、この 線がどこに入ってくるのかっていうのを、把握しておきます。右側はこうやって詰めていけばいい、左側はこの基準になったところから、反対向きに、マイナス向きに詰めていくと。粒子が多くなったらこれが、まあ、こう伸びていくわけですね、両側に伸びていくと。こういったデータを用意します。で、このですね、データは一つながりのデータです。連続してアクセスできるようになってます。連続アクセスできるようにしてます。こういったデータを、この絵で言いますと Y 軸方向ですね、 Y 軸方向に、用意してやると。
このでこういった形のデータをメタデータと言います。でですね、このデータを使って、ここにはもう座標データなんかがそのまま入っているわけですけども、その座標データをそのまま詰まって、すなわち連続的に詰まっている座標データをそのまま使ってですね、演算をしてしまうと、演算もやってしまいます。すなわちこのメタデータっていうのがもう演算なり通信の基本になってきます。で、普通はですね、演算用の変数なんかにコピーをしたりするんですけども、一切しません。コピーをしない、 さらに通信のバッファリングなんかも、しないことによって、計算の高速化を図っています。で、ちなみにこの演算でですね、この一連のデータを、演算に使っていくわけなんですけども、演算するときにですね、このデータが、ここで言うと、まあ後でまたちょっと示しますけども、このデータがですね、この例えば Z 軸に並んでいる一連のデータが、そのキャッシュにですね、 L1 キャッシュに一番そのレジスタに近いキャッシュにですね、乗るようなぐらいの流動にしておくと、このサイズを、コントロールすると、そうすることによって、L2 キャッシュあるいはメモリに一切アクセスすることなく、非常に効率的にですね、相互作用計算ができるというようにアレンジしています。今のがですね、原子データについての、データの用意の仕方でした。で、次はですね、多極子モーメント、多極子の場合はどうするかということなんですけども、多極子の場合はですね、粒子が増えたり減ったりに相当する、その粒子の増減に相当することが起こりません。ちょっと絵を少し戻させていただきますと、多極子の場合は、もうこの空間の切り方がですね、1位に決まりますと、どの多極子とどういう相互作用をするかというのが1位に決まってくるんですね。ですんで、その、まあ、この箱一つ一つに多極子が乗っかっているわけですけども、その多極子の、増減というのがありませんので、先ほどの、粒子の場合のようなですね、このマージン領域ですね、この余分に置いておいた隙間の領域は、余白の領域はいらないということになってきます。データは同じように、データ構造を作っておけばよろしいということですね。で、これをどのように通信すると効率がいいのかというふうなことなんですけれども、実際に通信するときはですね、XYZ それぞれの軸に、行ってきてっていうのを、2回やって、トータル6回で、通信を済ませてしまいます。もしですね、1個のセルが周囲の3次元ですと26個、周囲にですね、隣接セルがあるわけですけども、もし真面目に単純にやりますと、26回、取ってきて26回送ってということで、52回ですか、通信が発生してしまうと、まあ、通信が非常に多くなってしまうわけなんですけれども、実はこの MD 計算ですね、通信回数が非常に多いです。ですので、通信のレイテンシーが積もってですね、全然その高速化が図れないという問題がありますので、通信関数をとにかく減らしたいということで、今は XYZ 方向それぞれ2回の6回の通信で、通信をすべて完了させています。どのように通信をするかといいますと、ここの右図に、ありますけれども、まず今はですね、この横方向を Z 方向として、 Z 方向から ZYX と通信をしていくんですけども、ですね、まずステップ1としまして、まずこの図何かといいます と、MD のセル、セルがありまして、ある領域ですね、そのセルの中のローカルな領域があります。この水色の四角がプロセス、が、一つのプロセスが持っているデータ領域ですね。で、隣のプロセスが持っているのはその下ですね、その下の領域で、これちょっと、まあ、分かりにくいですけども、この水色とこの水色は隣接してます。この間には何もないです。間のここで示している間、この間の領域というのは、先ほど言いましたこのグレーの部分ですね、この水色の部分の相互作用を計算するときに必要となってくる袖の領域です。
その袖の領域にデータを詰めていく話を今しようとしています。で、ですね、まず、このですね、このプロセスが、隣のプロセスに、横方向にデータを送ります。まず自分こっちがこの赤点線で囲まれた領域が、右側のプロセスの袖にデータを詰めます。で同時にこのこちらのプロセスのこの赤点線で囲まれた領域が、ここの領域の袖にデータを詰めると、これは、同時実行してしまうわけですね。これで1回2回です。これが、全てのこの横軸方向、Z 軸方向について、各プロセスが同時に、実行をします。そしてこれでですね、Z 軸方向のデータが集めれたら、次は、Y 軸方向、この図の縦軸方向ですね、縦軸方向に同様のことをします。この時ですね、この持ってきて詰めたですね、袖の部分も、同時に、送ります。ここですとこのピンクの、点線の領域が、下のセルの袖に詰まって、下のこのピンクの領域が上のこの袖の領域にデータを詰めるということをします。でですね、先ほどちょっと簡単に触れたんで触れたんですけども、このデータですね、実は今なんかデータを詰めるというふうに簡単に言ってるんですけども、先ほどメタデータにしてですね、連続にデータが並ぶようにしています。んでこの操作はですね、実は通信1回で細かい一個一個のセルをのデータを送ってるんじゃなくて一気に送ってます。だから通信の回数としてはこの一つの矢印で1個と1個の通信のコマンドと思っておいていただいたらいいです。この四角い箱を一個一個送っているのではないということですね。で、通信をしまして、通信をしますとこれどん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 とですね、最初は、Z 軸にデータが並ぶわけですけども、 Z 軸のデータが並んで、その後 Y 軸についてはこのデータがですので、全部 一気に連続アクセスできるデータになってますので、通信は1回で済むと。で、これで、この YZ 平面ができるんですけども、この YZ 平面がこれまた全部データが連続アクセスできるようになってますので、この YZ 平面の一気に、人通しのデータになってますので、この YZ 平面の今度まとまった通信を、行うと。こういったことを行うことによって通信 0.4 をですね、通信の回数を極力減らして 0.4 を招かないようにするというようなことを行っています。ここはちょっと細かい話なんで簡単に言いますと、今のでですね、原子の情報やあるいは多極子の情報がですね、隣接に送ることができて相互作用計算が実行可能となります。ただし多極子の場合ですと小さな階層から大きな階層までいろんな通信のパターンが出てきてしまうんですね。この大きな階層同士のデータ通信はですね、何ですか、いくつものノードを超えてデータをやり取りしなきゃいけないと、プロセスノードをいくつも超えた先にデータを送らなきゃいけないので、その工夫もですね、あります。上の方の階層の工夫というのもあるんですけれども、それはちょっ と,、かなり込み入った話になりますので、ここでは、工夫をしていますというふうなことだけで、お話を終えたいと思います。相互作用、今通信なんかの話をしたんですけれども、最後に相互作用の、高速化が、相互作用計算の高速化がじゃあどうやってできているのかというふうなことを、示してこのデータ構造による高速化の話は終わりにしたいと思うんですけれども、相互作用ですね、先ほどデータが小さいサブセル横並びのですね Z 軸方向なんですけれども、サブセルでデータがその連続的になっているというふうなことをお話しました。だから連続アクセスできるんですね。すべてキャッシュに乗っかります。乗っかるようにサイズもコントロールします。乗っけますとこの青色のサブセルと周りのサブセルとの相互作用ですねをどうやってやるのかというふうなことなんですけども、このサブセルの中の粒子と周りのですね、こういったこの黒で四角描いたサブセルとの相互作用をですね
次のような順番でループを回して計算を行います。まず一番内側にこの青の粒子の粒子を回します。この5個分ですね、 今の計算ですとこの5個分ですけども、5個分の粒子を回す。これはもうあの連続的にデータが並んでてキャッシュの上全部載ってます。で、こいつと相互作用するセルを1個取ってきまして、その1個取ってくるサブセルのループをその1個外側で回します。これでいうとこの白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 っていう感じですね。で回していきます。これはこの Z 軸と直交する XY 平面ですか、 XY 平面について相互作用するやつを順番に回していきます。まあ一番内側が連続アクセスできてますので非常に高速に回ります。で、最後にこのパターンですね、このパターンが終わったら次に1個ずれてあの新しいパターンに移るというような形になってます。こうやってですね、この30ループを回すことによって、計算の高速化が、実現できます。ポイントは連続アクセス、もうあの連続アクセスというのが、一番のポイントになってきます。はい、では、こういったですね、計算を行って実際にどの程度高速化が図れたかというふうなことを、見るんですけど、まず世の中の相場を少しご説明して、で実際の開発したプログラムがどの程度性能が出たかというふうなことに話を進めていきたいと思います。こちらはですね、もう少し前になるんですけども、PC クラスターを用いたベンチマークを、MD のですね、汎用でよく知られているソフトについて行った結果です。横軸がコア数で、縦軸が1秒間に何ナノセカンド、1日間に何ナノセカンド流せたかというふうなもので、ですが、グロマックス、デズモンド、ナムドという、まあ、あのよく知られた、ソフトですねについて、計算を行った結果です。で、見ていただきたいのは、コア数がですね512程度になってくるともういずれも頭打ちになっているということです。すなわちやっぱりあの公平列にしていきます と、こう頭打ちになると、これは実はアルゴリズムとして、パーティクルメッシュエバルト法、FFT の計算を使う方法ですけども、それを用いていることによってこういった頭打ちが起こっているということです。で、まあ、大体1日にこれだけナノセカンド済むのかというようなところを思っておいていただいて、まあ、FFT 問題あるかなというふうなことをちょっと念頭に、けれどもですね、その、一方で、まあ、あの先週少し言いましたあの、ウォール街で、あの非常に金儲けした人が計算機作ったって話をしましたけれども、その人の作ったマシン専用計算機アントンというんですけれども、それで、計算しますとなんとですね、1日に、14.5 マイクロセックの MD 計算ができると。先ほどのがナノセックですんで、1000倍ぐらい速くなってます。約1000倍ですね。あのミリセックの計算を、まあ、こう2ヶ月ちょっとでやってしまうというようなそういったマシンです。原質は2万4000程度ですか、まあ、あのこのマシンを使ってですね、タンパクの折りたたみなんかのシミュレーションも、彼らはあの数多く、行っています。だから、まあ、専用計算機はやっぱり依然としてやっぱりすさまじいです。で今までの計算はだいたい数万原子系まで、数万原子までだったんですね。で実際に今ターゲットにしたいのは、あのそのアントンでもできないような、あの今の高速マシンでもできないような大規模系をターゲットにしたいと思ってます。1000万とかですね、数百万から1000万の計算系なんですけども、それについても、パフォーマンスの、テストが行われています。で、行われているんですけれども、まあ、だいたい、ここで示している結果です と、大規模系で15ミリセックぐらいですか、プロセッサーあたり50原子ぐらいで15ミリセックぐらいです。で、それに対してあのもっと早いですねプログラムを作りたいというのがありまして、名古屋大学の岡崎先生を中心に、まあ、私もかかってますけれども、モジラスというソフトを、すみません、ここはちょっと宣伝になるかもしれませんけども、ソフトを作りまして、今、お話してきたようなのを実装して、おります。で長距離計算には FMM という、すみません、FMM ですね、先ほどの高速な多重極転換、展開法、を使って、FFT を使っていないというようなアルゴリズムで、計算を行っています。でターゲットとしまして、まあ、ウイルスの計算を、ウイルスカプシドですねの計算をしたいと、ウイルスの殻の計算を、まあ
やりたいということで1000万ぐらいの原資が入って、かつまあ長時間の計算が流せないといけないということで、プログラムを、作りました。で、まあ、もう完成してまして、もう実際に走ってるんですけど、ベンチマークの結果がありまして、これは1000万原子系ですね、タンパク質水溶液です。ウイルスの結果ではないんですけど、タンパク質水溶液の計算結果で、見ていただきます と、この赤点ですね、赤点の一番右がですね、これは6万5000濃度、フル濃度の8割ぐらいなんですけれども、 K を使って K のフル濃度の8割ぐらいの計算で、5ミリセックで、回っています。1000万原子系ですね、5ミリセックということで、先ほどのベンチマークにあったの3倍ぐらいの速さは出ているかなということですね。さらに濃度数もこちらの方が圧倒的に大きな濃度ですので、大規模系でも速い性能が出せたというふうに思っています。ただこれ MD にとって重要なことなんですけれども、右側の図見ていただきますと、これは濃度数が増えた時のそれぞれのホットスポットのですね、かかっている時間を示しています。で、二体相互作用ですね、LJ とかクーロンの、短距離相互作用部分ですけども、こういったのはスケールしていると、 FMM もスケールしていると、で分子内相互作用もスケールしていると。ただコミュニケーション、通信がですね全然スケールしなくて、これは何かと言いますと、通信レイテンシーです。レイテンシーが通信がをする回数が多いので、レイテンシーが、出てしまって、レイテンシーだけで、1ミリセック以上かかっているというような状況で、レイテンシーが、まあ、大きな問題としてあるというふうなことが分かるかと思います。最後に、ウイルスの計算をやったんですけれども、その動画でもですね見ていただいて、今日の話を終わりにしたいと思います。こちらがウイルスの計算で、あまりよく見てもなかなか動いているように見えないんですけども、すみません、なんか違うとこおっしゃいましたね。ウイルスのシミュレーション結果になります。あれ、はい、見ていただいて、ピクピク動いてますけども、これでいろいろとウイルスの、物理科学が、できます。今、論文にまとめているところです。はい、以上です。